よし。ねじいちゃん。うん。1% の株主提案って効果あんの？例の女の子から。うん。迷惑なんだよな、余計なことしやがってよ。まあ何十パーセントも持ってる筆頭株主ならともかくな。普通は無視されておしまいだよ。やっぱ 1% じゃ勝てるわけないか。さあそれはどうかな。え？あのな、人を動かすのは数字じゃないよ、人だよ。会社を動かすのも数字じゃない、人だ。みちるちゃん、白戸くん。あ、いや全然、あの、山田は近くまで来てから。言い訳しなくていいの。あれ、どうしたの？デートですよ。え、こつくさん、彼女いたの？恋してるのはあなただけじゃないのよ。顔怖がってんの、うん、もう緊張してんの、うるさいな。昔からホームルームの発表とか苦手だったの。お前やめた方がいいんじゃないの、ね、無理だお前には。さ、もうほっといてくれ、ね、私かけないでよ。さ、やめろ、うるさい。あ、京子さん。あれ？これあいつのカバン。自分の利益だけを考える。大人でしょ？私たち。社長の大山春樹でございます。それではただいまより株式会社トゥモローズ第10回定時株主総会を開会いたします。本年4月の商法改正にのっとり、定款の問題収集額の増額を行うものであります。それでは引き続きまして、第4号議案は新たに関西府といたしまして鈴木圭介の選任をお願いするものであります。鈴木圭介の経歴につきましては通知の記載の通りであります。では第5号議案、大山春樹代表取締役社長解任の件につきましてご説明をお願いいたします。はい、どうぞ。では説明させていただきます。私は平成11年に入社しました。新規事業部の一人として新しい洋服のデザインをやってきて、一生懸命いいものを
ものを作ろうと頑張ってきまして。おいおい何言ってるんだ。選挙演説突然クビになりました。クビになったことがどうこう言ってるんじゃないんです。若い人たちの企画やデザインを潰して歯向かったらクビにして少しの退職金を渡してそれでいいっていう、その なんていうか、何をおっしゃりたいのでしょうか。趣旨がよく分かりません。若い人たちの企画を潰したって、あなたもその企画を出されたんですか。それもあります。ああそれはあなたにその能力がなかったというだけのお話なんじゃないでしょうか。まあ結局私の会社に戻りたいということですか。それとも退職金が少なかったからもっと出せと、そういうお話でしょうか。そんなこと言ってるんじゃないんです。私戻る気なんかありませんから。私ずっとこの会社に入りたいと思ってました。ここの服好きだったから、それでやっと入ってみたら、この人の社長のやりたい放題になっていて、そりゃ私は才能ないかもしれないけど、他の人はみんな優秀でした。このまま放っておくわけにはいきません。私会社好きだから、会社がトゥモローズがダメになっていくのを黙って見てたくないんです。そう興奮しないでね。いやでもこのような方が私の会社にいらっしゃったというのは私も誇りです。しかしながら人件費削減というのは致し方ない部分でもあり、団長の思いではありますが、このご意見を無駄にしないためにも今後より一層の利益向上を目指し頑張る所存でございます。それでは会社のお金を自分のために使うことが利益向上になるんですか。はい、何ですか。隠し口座を作って会社のお金を不正に流用してるんです。そんなことをする人が社長なんていいんですか。議長、いいですか。あ、どうぞ。トゥモローズメインバンクである松葉銀行です。今の発言は大きな問題ですよ。ここでの発言は全て議事録にも載るんです。軽率なことを言ってもらっては困る。あなた、その事実を証明するものはあるんですか。あります、証拠。隠し口座の銀行名と金額のメモです。これを調べれば分かります。見せてください。はい。どうしました。ないんですか。
あなたこれは大山社長に対しての名誉毀損ですよ。それどころかここにお集まりになられた株主全員に対しての冒涜でもある。その責任をどうお考えになりますか。どうだ、いい加減にしろよ。嘘じゃねえか。とんでもねえぞお前。詐欺だ詐欺だ。議長。なんだおら。株主番号243番の白戸のりみちです。発言許可を求めます。うるせえよおい。上がってる。議長、発言してもいいですか。なんだこの女の回しもんか。おい黙れ。いいでしょうか、発言して。なんだとこの。おいこっちか。表出ろおい。おいもら兄ちゃん。おい表出ろってやるな。おい上出ろって言ってんだよ。静かにしろ。とりあえずみんな話聞こうよ、このお兄さんの話ね。なんだこら、誰だお前。おいやめてんじゃねえぞこら。黙ってろっつってんだよ。やっと静かになったね。これでよしと。ちょっと待って。見知りしないよ。